こんばんは。はい、こんばんは。今日は大人のサッカー中級ですかね。はい、はい、中級クラスの、メインコーチの白石コーチにお話を伺います。今日の練習メニューと、そのポイントをお願いします。はい、今日は、ボールポゼッション、ボール失わない、あと、ちょっと後ろからキーパーも含めて、ボールを前へ運ぶビルドアップっていう、ちょっと意識でやりました。はい、はい、見ていていかがだったでしょうか。技術的な問題はもう気にしてないんですけどその何ですかね、ボール持ってこうもう何ですかね、ボール持ったら誰かにパスしなきゃいけないとか、もう急いで前に行かなきゃいけないっていう多分意識が皆さんの中に多分知らないうちにあると思うんですけど、そうじゃなくてもっともう敵が来なければ持っててもいいしとか、空いてる人を落ち着いて見つけてその人を使えばいいって、無理に急いで前に行く必要はないよっていうのを、ちょっと感じました。あ、それが今日ゲーム中に慌てすぎですっていうアドバイスがあったやつですかね。あ、そうですね、それもありますね、はい、やっぱり別にサッカーはなんていうんですかね、無理な状態で攻める必要はないですし、なんですかね、90分あるうちの89分別にボール持っててもいいわけなんで、その中でゴールのチャンスがあればゴール目指す、点を取るっていう意識でやってもらえたらいいかなと思います。はい、はい、分かりました。全体的にちょっと慌てすぎな嫌いがあるということでしょうか。そうですかね、技術もしっかり、多分もうちょっとしっかりついてくればまた落ち着いて